山形のつや姫、ご飯が美味しいとそれだけで幸せですよね。毎日いただくご飯だからちょっといいものを。山形のつや姫、一度食べたらわかります。うわー、つやっつやしてる。いい香り。お米はここまで美味しくなれる。つや姫、山形から。冷めても美味しい。